少しだけお借りして、番組をやっちゃいます。おーい、やったね。リスナーの皆さん、僕たちフォーユーのことを知ってる方いますか？いらっしゃいますでしょうか。いらっしゃいますでしょうか。僕たちフォーユーはですね、ジャニーズジュニアのユニットで、4人組です。全員名前に U がつきます。そうなんですよ。お見事。奇跡ですね。奇跡ですね。たまたまですよ。フォーユーは、そして、ひらがな。ひらがな。ちょっとひらがな。自分で笑っちゃいました。ちょっとひらがなです。正直まだ慣れてません。まだ慣れてますね。でも、可愛くていいね。可愛い。フォーユーはいいね。ゆるキャラ愛され、みんなに愛されるね。ひらがなだもん。ひらがなだもん。いないもんね。伸ばし棒ついちゃうしね。本当に噛んじゃったね。ちょうどいいぐらいで噛んだ。そうだね。あとはなんだ、そのフォーユーは、見てる皆様に、フォーユー、送る的な、そう、皆様のためにパフォーマンスするという意味も含まれています。素敵な名前をいただいちゃいました。ありがとうございます。フォーユーでございます。よろしくお願いします。この時間短い時間ですが、フォーユー頑張りますのでよろしくお願いします。よろしくお願いします。それではタイトルコールいきましょう。せーの。ハッピーフォーユーイヤー。改めましてこんばんは、フォーユーです。どうもこんばんは。こんばんは。今僕たちは2月の堂本光一くんのショックという舞台に出るために、1月稽古中でございます。頑張ってます。汗を流しておりますね。絶賛稽古中ですね。そうですね。皆さん僕たちの活躍をぜひ帝国劇場に見に来てください。お願いします。劇場はしょい。劇場はしょい。それでは松崎くん、曲紹介お願いします。それでは1曲ここでお聴きください。ちょっと待って待って。渋いね。それでは2曲。ピンキメンツでアニバーサリー。したのはキンキキッズでアニバーサリーでした。いい曲だね。もう名曲ですわ。好きですね。去年キンキキッズさんはね、15周年を迎えたということで。そうですね。おめでとうございます。おめでとうございます。記念ですね。おめでとうございます。おめでとうございます。よし君、こっち君聞いてる？聞いてる。聞いてほしいね。こういうだよ。僕たちね、あれ出してもらったからね。何ですか？キンキキッズのコンサート。はい、ライブさせていただきました。年末年始のキンキキッズコンサート。楽しかったね。楽しいね。そしてね、なんとね、僕らも今回ラジオ初挑戦ということで、記念日になりましたね。いいね、うまいね。アニバーサリーね。どうも辰巳ゆめです。忘れたね。からな。そうだね。僕たちフォーユーが CBC ラジオからお送りしていますハッピーフォーユーイヤー。突然始まった特別番組で何をやるのかと言いますと、こちらです。知ってるフォーユー解体新書スペシャル。
CBC ラジオでのレギュラー番組をゲットしたいという。オッケー。なるほど。CBC ラジオでレギュラー番組をゲットしたいという。それを期待したこのコーナーでございます。はい。これから質問が流れます。その質問に4人で答えていきましょう。もちろん長いことね一緒に活動している僕らメンバー同士ですから、思ってることは一緒ですよね。そりゃそうでしょ。そりゃそうでしょ。もちろんね一緒にいると思ってるんですから。そうですよ。なんで早速行ってみますよ。はい。それでは行きましょう。フォーユー解体新書スタート。質問です。フォーユーはなんでひらがな？質問です。フォーユーはなぜひらがな？早速長岡さんのモノマネをゲットした福ちゃんですよ。これは長岡ですね。これよくない。これ意外と同年代だから。でフォーユーね、これでもよくファンの方にも聞かれますよね。聞かれますね。でもちゃんと答えたことなかったかもしれないね。ないかな？ないっけ？そう。もともとね4人の U っていうことで For You っていう名前をいただいた時にね、その For You ってこと自体はあって、でそこからどういうふうに表記していくかってなった時に自覚がね、すごく良かったってひらがなでやると、その自覚がどういいかっていうと、すごく良かった。そうなんですよね。そういう理由なんです。すごくいいっていう理由だったんで、For You ってひらがなにしたらね、4人の U とあなたたちの皆様のためにっていうその4 For You全部かかるからね。そう。あともう一個の理由なんだっけ、松。For You のその For You ってなんかあるよね。あるよ。なんだっけ、ほら教えてよ。めっちゃかわいい。ひらがな。確かにかわいいよね。ゆるキャラだね。ありがとう。わかりました。ということです。どういうことでした？質問です。フォーユーの売りは何？フォーユーの売りはひらがなかな。いいですよ、ひらがな。ひらがなの売りはですね、これ自分たちで言うのもちょっと恥ずかしいところがありますけれども、皆様に知っていただくということでね、どうでしょう？何か皆さんありますか？フォーユーの売りは。フォーユーの売りはね、そうだね。ちょっとやっぱりダンスだよね。ダンス第一にダンス。僕ら本当にいろんな先輩のバックでねダンスさせていただきましたので、いろんな種類のねダンスを練習させてもらって楽しく。そうですね。ダンスは確かに褒めてもらうこと多いですね。じゃあこうしようかからちょっと。多分フォーユーはですね、みんな親しみやすいんじゃないかなと。これね、なんか入りやすいんじゃないかな。確かに。なんか近畿にも言われたことがある。なんかお前ら親しみやすいな。剛君にねこの間話した時に話させてもらった時に、お前ちょっと戻るとお前近畿って言ったね今。すいません、キンキキッズさん。すいません、キンキキッズさん。キンキキッズさんすいません。剛君がほら、ほんまお前らのことを嫌いな人おらへんよなって言ってもらったって、それって強みやでって言ってもらったことがね、なんか嬉しいことです。親しみやすいと言ったら、だってもうこの間新幹線でさ、振り付けの先生がさ乗ってたら後ろでジャニーズの話になって、俺セクシーゾーンのあれいいよね、勝利君かっこいいねとか、でも最近発信こうだよねとか、そしたらフォーユーの話になったんで、そういえばさフォーユーさって先生もちょっと聞き耳立てたら、フォーユーはさもはや友達だよねって言ってた。ファンの間ではもう友達感覚なんだろうね。でもそれでもいいかな。それ嬉しくない？親しみやすいっていう、そんな近い存在なんだね。フォーユーの売りは何でもやる。何でもやる。断らないね。何でもやる。僕この間東京というかドラマ中山優馬と一緒にやらさせていただいたんで、お芝居もやりますよという。お芝居もやれちゃう。こういうみんなお芝居大好きだもんね。大好きですからね。そういろいろ今回これからねやっていけたらいいですよね。今回余ったね、今回好きですね。恥ずかしいです。あなたはそういうのこれからねやっていけたらいいですよね。皆さんに知っていただいて。質問です。今回の番組をやるにあたって準備してきたことは？なるほど。それはもう僕たちがそれぞれ動揺してる。ちょっと動揺しすぎ。じゃあ嘘なしで言うと、あれだよね、その近畿のコンサートのコンサートで大阪行った時にホテルで夜中会議したよね。
きましたね。したもう仮ラジオやってみたよね。やってみました。これ本当にやったんですよ。これ本当ですよ。これ本当に僕らね、本当にやって集まって、そのまあ例えばこういう進行的なことを誰が言った方がいいかなとか、なんか役割分担じゃないけどね。まあ今それがうまくできてるかどうかわかりませんけれども、でその時ね、決まったんだよね。俺と福ちゃんはその進行的な。まずはボケ、コシは愛の手。ちょこちょこ入れていくよ、だからスパイスをね。そうなんです。あとあれでしょ、ほらもう最初にさこのお話いただいた時にさ、長岡あゆみって書いてあったから、まずね男性か女性かで議論になって俺は女性派だったの、辰巳は女性派、星岡は男性派だと。俺もね男性だと思う。俺も男性だった。じゃあ俺だけだっただからそれでね調べてね、調べたね。男性だってなってね。だね。そう、しかも年近くねっつって2個上じゃねえってミニ四駆の話で盛り上がれんじゃねえって学校かぶれんじゃねえって。でももうさ、長岡さんはアイドル詳しいらしいからさ、もうさ僕らもどんどん食い込んでいきましょうよ、長岡さんのランキングに。もしかしたら来年の再来年とこのもしかしたらアイドルカウントダウン30、長岡さんのやるときに1位取りましょうよ。行きましょうよ。1位取りましょう。ささやくだよ。ささやいたね。これ長岡さんがあれでしょ、自分で好きなランキングを作ってる番組なんですよね。ね、長岡さん。ね、長岡さん。今油断してたでしょ、長岡さん。長岡さん今油断してますから。僕らこういうもよろしくお願いします。ぜひします。お願いします。もう俺もね、でも準備実はしてきたのよ。なるほどですか。昨日やっぱり CBC ラジオでこうやらさせていただくということで、味噌カツ食ったよね。まず気持ちから入んなきゃなって。そうだね。まず何してきたの？僕昨日眉毛をちょっといじりました。見れないのよ。眉毛をちょっと確かにね、今日ね眉毛薄いなと思って、ちょっと眉毛を全然ラジオじゃちょっと伝わらないんですけど、眉毛を整えようと思うからならないよね。結論から言いますと、準備してきたことはここにいっぱいあったってことですね。そうだね。さあもう時間になっちゃいましたね。以上、知ってる 4U 解体新書でした。というわけでお送りしてきましたハッピー 4U イヤー。さあエンディングテーマ曲はコシ。はい、平成ジャンプの山田涼介くんがファーストソロシングルとなりますミステリーバージンを1月9日水曜日にリリースします。皆さんチェックしてくださいね。山ちゃん頑張れ。ミステリーバージン、このハッピー 4U イヤー、なんと明日もあります。ありがとうございます。よろしくお願いします。明日1月3日の長岡アイドルカウントダウン30の中での放送となります。明日も夜6時から CBC ラジオ聞いてくださいね。よろしくお願いします。本当にハッピー 4U イヤー明日もありますからね。さあでこれをぜひレギュラーにつなげていきたいけどね、どうせいいんだろうね。どうすりゃいいのかな。こうなんかね、こう聞いてる人がね、こう 4U のラジオもっと聞きたい面白かったなっていうのあったら、そういう感想がやっぱ出てくると思うんですよ。面白いから、そうなった時のどこにこうなんか声出してるのかね。知ってる人いるの？松崎祐介君よろしくお願いします。この番組の感想は CBC ラジオ長岡の番組ホームページやメールフォームから送ってください。よろしくお願いします。はい、何かつながるかも。さあこの時間のお相手は 4U の辰巳雄大と福田裕太と松崎祐介と越岡裕貴でした。この後も CBC ラジオ長岡アイドルカウントダウン30でお楽しみください。バイバーイ。松崎めっちゃええ声や。アナウンサーよりええ声とかめっちゃ羨ましいけど。いいですね。ハッピー 4U イヤー明日もありますのでぜひ聴いてくださいね。長岡アイドルカウントダウン30、ここまでは西濃運輸西尾人形センター